聞いていただいたかと思うんですが、私たち参政党と申します。2020年にできた新しい政党なんです。まだまだ知名度も低く、こうして新宿駅で皆さんにお話をさせていただいております。私たち参政党はですね、投票したい政党がないから自分たちでゼロから作る、そういうコンセプトで作られた政党です。そして自分たちで行う国づくり、国民一人一人が政治に参加するということを大切にしております。皆さん政治参加してますか？いや、参加するよっていう方はほとんどいないんじゃないでしょうか。政治参加するってどういうことかっていうこともあんまりわからないなって、そんなふうな方がいらっしゃるんじゃないでしょうか。政治に参加するってハードルが高いと思われてるかもしれません。でもそんなことないんです。投票に行くというのも一つの政治参加ですよね。選挙の時に投票するということで自分の意思を表明する。どこから来てる？だけどそれだけではなかなか変わらないです。皆さんのところにも地方議会があると思います。最近では地方議会もライブ配信などで中継したり、アーカイブを残して YouTube などで出してる企業、議会も多いです。見たことある方ほとんどいらっしゃらないかと思います。ぜひね、そういうの見ていただきたいんですよ。そして可能だったら傍聴にもぜひ行ってください。議会でどんなことが話されて、議員がどんな話をしているか、そういうことをぜひ見ていただきたいと思うんです。一人、国民一人一人が政治に参加する、それをぜひ皆さんの手でやっていっていただきたい。